それでは、表題について発表します。まずこの研究っていうのが、Amazon Mechanical Turk の、クラウドソーシングの中で、その翻訳の仕事をしている人たちの、その言語ごとの、人口を、単語の、翻訳をしてもらって、人口調査をするというような論文です。で、その過程として一応、翻訳してもらうので、バイリンガル辞書っていうのが、できて、で、その辞書がの、じけん、えーとまあ、実験で、本当にそれがいいものなのかっていうような、質を実際に、また何文か、6個の言語と、英語の、パラレルコーパスっていうのを、またメカニカルタークで作ってもらって、 SNT でトレーニングしたのと、で、また実験して、したという論文でした。で、依頼っていうのは、まず100言語に対してそれぞれその一見10個の単語を、英語に訳してくださいっていうのを、まず全1000件ずつで、そのうちの2個を、すでに答えを分かっている状態のものを用意して、で、それが一致するかどうかで、その人の、翻訳の、能力っていうのがあるかどうかっていうのを、確認するっていうのを行います。で、その単純な一致は、すぐに取れるんですけど、一致しなくても、それが同義語であれば、同義であれば、一応それはちゃんと翻訳できているっていうふうな判断しないといけないので、その判断も一応、またクラウドソーシングにで投げて、人手で評価してもらっているというのが、この上の部分の話です。で、それについて少しまた、で、その単語っていうのが、その言語ごとのウィキペディアで多かった頻度っていうのを、引っ張ってきて翻訳してもらっています。で、本質の、評価の仕方なんですけど、まず1、その1件ごとに、さっきのゴールドスタンダードを、純粋、良かったか悪いかっていうのを評価してするんで、2つ、1件ごとに、2つなんで、0から0.5から1が、まず、1件ごとの質の評価になって、で、その1、必ず1人が1つじゃなくて、複数、1人でも複数の、依頼をやってもらっているので、そのワーカーごとの評価っていうのを、またそれで平均取って、で、そのワーカーを、またその言語の翻訳を、またその人ごとに、平均を取ったのが、最終的なその言語での質というふうなことで評価しています。で、一応その不正の防止というようなものとして、システムを自動的に翻訳したのを、そのまま回答として投げるのが困るということで、Google 翻訳との一致度を、見て、で、それでかなり一致が高い場合は、もうそれは不正ということで、データとしては省いて、でも逆に何も一致しないって場合も、それはただランダムにテキストを入力してるだけなんじゃないかってことで、それも不正として、で、そのいい感じに一致するものだけを、一応今回は評価として行っています。で、これが一応それで人口を調査した結果ということなんですけど、その全体的に約、依頼を行ったのは5,000人ぐらいいて、で、その分布で一番多かったのがインド人で、その次がアメリカですね、というふうな、ことでした。で、これがその不正の判定で、行って、で、Google の、こっちの方が Google のそのデータとの一致度を見て、人数高い順に並べていったデータなんですけど、そこのうちの500、上位500人を今回は不正の対象ということで省いています。で、また、一致度がゼロの人に対しても今回は不正ということで省いて、
で、そうすると、まあ、全体の約7割の人が残るようなデータが残ります。で、そのこっちの方がその累積分布になるんですけど、この7割を省いたところっていうので、データが約、まあ、9、それでもまあ9割は残るぐらいの、9割は残りますということでした。で、これがその言語ごとの質で、ちょっとの横軸が言語書いてるんですけど、細かくて、ま、自分は何がどれか分かんなかったんですけど、まあこういうふうな分布があるということです。で、この黒い青が完全にゴールドスタンダードが一致したやつで、薄い青っていうのがその同義語として一判断された場合の、品質です。で、まあ、少しは表にしてあったんですけど、まあ、これで言うと、まず、まあ、インレギオンで、まあ、その地方ではなその言語がは、翻訳する言語が話されているかどうかで、まあ、分けて、インレギオンの場合とアウトで、まあ、何文かはここの例が挙げてあるんですけど、で、これがその、まあ、一応そのデータです。で、考察としては、まあ、一応インレギオンの方が質としてはまあ高いものが多い傾向にあるということでした。で、まあ、一つ、まあ、なんかここが注目されていて、スウェーデンとアイスランドっていうのは、まあ、言語として話す人がかなり少ないらしいんですけど、それにもかかわらず、まあアウトレギオンが、まあ、大体インド人が、まあ、多いのに対して、まあ、ほとんど質は変わらないような結果が出てくるのは、まあ、おかしいんじゃないかっていうことで、まあ、Google 翻訳以外の、まあ、システムとかを使った、まあ、不正っていうのがやっぱりまだこういうデータで含まれているんじゃないかっていうのが、まあ、そのか、言われてました。で、まあ、これがそのまま最終的に、まあ、クオリティやあれを判断したもので、言語ごとにもクオリティなどを判断して、まあ、どういうのが今っていうか、まあ、これ2014年の段階ではいい翻訳をしてくれるかっていうのを、まあ、評価した表です。まあ、赤が悪くて緑がまあいいというような分類ですね。で、まあ、次にその実際に翻訳の質に関しての、まあ、評価なんですけど、まあ、翻訳する文の言語っていうのが、まあ、この6個で、それぞれに対して、その言語のウィキペディアの記事を、まあ、その1つの文に対して必ず4人が翻訳するように、まあ、まあ、分けて依頼を出したということで、まあ、データを集めています。で、最終的に、まあ、できたコーパスのサイズというのがこちらで、それで、まあ、実際にその翻訳をして、そのデータだけを、まあ、学習させた状態のやつと、その前の実験の、まあ、で作った辞書を使って置換等を行ったのを含めた文を比較して、まあ、明らかに辞書を含めて翻訳をした方が、まあ、ブルーの値というのは、まあ、全部高くて、まあ、1から5%っていうのはかなり大きいので、かなり辞書の質っていうのは高いんじゃないかっていうことが言われていました。で、まあ、まとめとして、まあ、今回言語能力を使ったそのワーカーごとの特定っていうのを、まず最初の段階でワーカーがどれぐらい言語能力を持ってるかっていうので、まあ、区別するのは困難であるので、まあ、やっぱりこう、その集まったやつをできるだけどうやって、まあ、ノイズを除去するかっていうような方法を加える必要があるっていうので、まあ、あと翻訳結果から辞書が、まあ、ブルー大きく貢献しているっていうことを、まあ、実験で表したというようなことでした。以上で終わります。